9号車と11号車にあります。車内はデッキ、トイレを含めまして全て禁煙です。お客様にお願いいたします。携帯電話をご使用の際はお出かけのお客様は、当日の本店4番号が1番目から2番ご注意いただきまして、4番列車を降りまして左手後ろより4点方が4番5番手モードにしてください。